剣道の授業ということで、今回、私がやらせていただきます。その中で、実際に自分が、今までやってきた道の中で非常に良かったところを、少し、抜粋をしてやらせていただきたいと思います。その中で攻めて勝ってそして捨てるっていう講談社に最も重要なのが攻めだと思います。その攻めにつながることをですね、今から相手を使ってやってみたいと思います。その中では自分を知りそして相手を知るっていうことが大切ですので、そこの攻めをしっかりとやってみたいと思います。最初に構えについてですが、構えは、左足左手左腰を中心とする、乗るっていう構えをやってみたいと思います。左足、左腰、左手が収まると、そして剣線が相手の左眼あるいは中心を攻め入るということで、この構えを崩さないで攻めるあるいは捌く一拍子で打つということが左足が重要だと思いますので、その重要なところを今からやってみたいと思います。送り足で攻める、さばく、攻める、さばく、攻める、さばく、あるいは継ぎ足、遠い間合いから継いで攻める、継いで攻める、相手に左足をついて攻める、遠間から攻め入る、攻める。じゃあ食人の間から送り足で攻める、そして一足一刀までで勝って攻め勝って技を出す。表と裏、後陣からそして一足一刀で勝って打つ。継ぎ足、次は継ぎ足の勉強で、左足を継いで右足で攻める。
継いで攻めて一足一刀で勝って技を出す。裏の方の攻めに行きます。左足を継いで裏、後陣から一足一刀までもう一回継いで勝って技を出す。送る送る送る。じゃあ次足をやってみます。左足からついで攻める、ついで攻める、ついで攻め勝つ。攻めには、剣の攻め、そして体の攻め、そして気の攻めってあります。その中の、今からは剣と体で攻める方法を少しやってみたいと思います。じゃあお願いします。剣と体で攻めるっていうことで、後陣の間合いから少し中心を取るように送り足で相手の表裏、そして表裏の間に一足一刀で勝って打つ。相手を崩すために、剣線が高い時に払い技っていうものがあります。払い技で、少し相手の高い人は下から払う、あるいは低い人はインパクトの中で上から払う、そして技を出すっていうところで、打つ前の、技を今から研究したいと思います。よろしくお願いします。